座らせていただきます。今日、今月、3回にわたってちょっと発表、していくことになりまして、本日は、今年の4月にやった、啓蒙思想についてのシンポジウムのちょっと延長線、にありまして、それで、後で理解、分かっていただけるかと思いますけれども、次の、いわゆるその来週、現代で、現代の世界革命についての講演になりますけれども、そして再来週はその、世界革命に私たちはいる中にどうすれば抵抗できるか、戦うことができるか、そういったような治療についてちょっと発表していく予定があります。今日はその予備知識としてちょっと紹介していきたいと思います。初めての方もいらっしゃるので、簡単に言うと、いわゆるその今年の4月のシンポジウムの、研究成果を簡単に申し上げると、やはり、啓蒙思想は、その神話に、すみません、啓蒙思想についての神話が根強くありまして、つまり、いわゆるおそらく大体の人々が啓蒙思想と言われるとき、素晴らしい時代、である近代の誕生を可能にさせた人々、思想、あるいはその人間を解放してくれた人々、あるいはその民主主義という素晴らしい政治体制を可能にさせた思想、つまり非常に高く称賛されている人々であって、神聖不可侵であるほど、神格されるかのように英雄たちとして捉えています。それはやはり、神話であって、その熱よく広まっています。そしていわゆるその一般人の間だけではなくて、専門家の間にも、というかその啓蒙思想を専門にしてない人々の間にも普通にボルテールとか、ルソーとか、かっこいいっていうかわからないんですけども、とにかくそういったような、思想家について触れたり、あるいはそういったような思想家を引用したりすると、人権のために働く、あるいはその、安心できるところがなくはないんです。それは一般人に、信じ込まれている、イメージです。しかしながら、一方、歴史をやっていくと、一つ、気づきます。いわゆるその、フランス革命は啓蒙思想を実現した、啓蒙思想の、理想を実現した、あるいは実現しようとした、大革命だったという位置づけだと思いますけれども、そのフランス大革命自体を見ると、まずそのいろんな、虐殺、そして恐怖政治、いろんなことがあって、そしてその延長線には、19世紀、20世紀の間にも、歴史上、前代未聞の凄まじい戦争ばっかりで、あと、全体主義、いわゆるその全ての全体主義を含めて、スターリンから、ヒトラーまで、そしてあちこちのジェノサイド、おそらく、歴史上に死者としても、暴力性としても、歴史上に珍しい、時代だったとは言えるかと思います。つまり、啓蒙思想たちのおかげでこの今の素晴らしい時代ができたといっても、一体なぜそれほどの大虐殺流血が、生じたか、それ以前にいろんなもちろん戦争とかあったりしたかもしれませんけれども、そういったような全体主義的な、そういうようなものは、どちらかというと稀の方だったとは、言えると思います。
まあ、それはともかく、今日はいわゆるそのフランスで70年代からフランス革命の見直しが、ありました。で、フランス革命の見直しを出発に、啓蒙思想についての研究もかなりの成果が出てきました。それは70年代からなんですけれども、今日は、グザビエ・マルテンを中心に、彼だけじゃないんですけれども、グザビエ・マルテンという方を中心に、ちょっとその研究の成果をちょっと紹介したいと思います。グザビエ・マルテンは、フランスでの私の先輩、先生であって、学徒というところというか、近いですけれども、グザビエ・マルテンはもう今、80歳ぐらいなんですが、啓蒙思想、そもそも法制史という分野ですから、思想史、などはその専門家ではなかったんですけれども、やっぱりフランスでの法制史、フランスでは法制史をやると、やっぱり革命が大きな断絶、となっています。それはもう明らかな事実でみんなそれは知っているんですけれども、つまりもしも前近代の法制史をやったら、全然革命以降の法律の歴史とかなり違う世界となってて、でもちろんそういったような法制史の専門家になると、いわゆるその革命近代以前のものばかりを見ていくと、革命以降のものはなぜそういうふうになってしまったか、そしてそのいわゆるそのイメージとしても、通説としても、いわゆるその一般的に言われていることと現実の間にかなりの乖離があることに気づいて、自然にある意味で啓蒙思想、そういったような新しい世界を生んだ啓蒙思想などを、見ざるを得ないところがあります。で、グザビエ・マルテン、彼自身は呆れるほど、すべての啓蒙思想家の文章を読み込んで、ボルテルからディドロー、ダランベル、ドルバック、ルソー、エルベシウス、コンディアック、ベカリア、いわゆるその法律で有名なベカリア、みんな万歳でみんなかなりよく評価されていますけれども、そしてあと革命期と革命以降の重要な人物の文章も読み込んで、すべてを読み込んだ上に、いろんな、この20年前からいろんな本を出していました、を出しました。20点、10点以上ありますけれども、そのちょっと一部だけを紹介したいと思います。で、まずそのグザビエ・マルテンは一つ気づきました。一般的に紹介されている啓蒙思想家の文章は非常によく選択されています。で、その文章を一つ一つ読んでいくと、またいわゆるその、書物として出版された書物だけではなくて、個人的な手紙、書簡なども読んでいくと、全く違う世界が出てきます。で、そういったような世界側面は、大いに無視されているので、学会においても、グザビエ・マルテンをはじめ、数人の人々がそういったような分野を、開拓、と言っても過言ではないんですけれども、開拓してきました。他に、ヴィグリー先生、彼は歴史の専門家、宗教史の専門家ですけど、近代以前で、あるいはオズ、ヴィグリー、そして、ピショ先生などもいろいろかなりいます。で、結論から言うと、言われている啓蒙思想と、本物の啓蒙思想は全く違うものとなっていて、
で、いわゆるそれぞれの、どれほど、ご存知であるかよくわかりませんけれども、通説としてフランス系の啓蒙思想家の間にいろんな派閥と対立があるとされています。例えばルーソー対ボルテル、ダランベルなどとか、そういったような区別がいっぱいありますけれども、グザビエ・マルテンは、いわゆる発見したのは、そういったような表面的な対立の裏にみんな全く同じような基盤に基づいて論じてて、そしてすべての、今までの全体主義の基礎、全体主義を生んだということです。全体主義のすべてのことは啓蒙思想の中にあります。人種差別からヘイトスピーチまで、資本主義もそうなんですけど、例えば女性嫌い、恐怖政治、何でもかんでもそこにあるということで、そしてそれをいわゆる指しただけではなくて、そのままに革命家たちがそれを、親子関係にあると書いたんですけど、まさにそういう親子関係であって、ただ、生徒なる子供として意識して啓蒙思想を引き継いだ上にやってきたということです。フランス革命もそうなんですけれども、この間に、昭和12年学会、9月5日の時でしたけれども、特別講演があって、福井先生という方が講演をやりましたが、スターリンと共産主義についてでしたが、アメリカ、米系の先行研究も踏まえながら、スターリンは啓蒙思想の子孫だと、はっきり結論付けたんですよね。で、同じように、レニンもそうなんですけど、ヒトラーもそうなんですけど、何でもかんでもやはり、つながりが、いわゆるその曖昧なつながりだけではなくて、かなりはっきりと、あります。で、今日はちょっとこれについてだけちょっと示したいと思います。ちょっと、初めはちょっと長かったんですけど、最初はちょっと謎クイズで始めたいと思います。これから、お願いします。3ページ目を見ないでください。ここに回答が書いてありますので、まずちょっといわゆるちょっと、つまりこれから3つの引用を読み上げます。そしてその3つの引用は誰が書いたか、あるいは誰が言ったか、ちょっと当たってみてくださいということです。1つ目。馬、あるいは犬と人間との間にある差ほどに、人間種族内においても人と人との差がある。というのも、ニュートンあるいはロックという天才な人々と農民あるいはオテンとラポンとの間の差は計り知れないなのではないのか。要は、なんか馬と人間の間にある差は時々その人と人との差ほどあるということで、ちなみにオテントとランパンは18世紀の時に、特に啓蒙思想家の間に非常に軽蔑されていた、未開民族たちでした。ラポンあるいはオテントといったらもう、動物のような感じで書いてたわけですね。実際普通の人間ですけど。で、つまり、ニュートンといったような人物と農民は同じ、同類ではないようなことですね。2つ目の引用です。ある哲学者を読んでいたが、彼が最低の人に至って一番巧みな動物よりも上位していると言っていたが、違うと思う。大勢の愚か者よりも象一頭を、高い値段で買うに決まっている。
で、3つ目の引用なんですけれども、一般人と、猿人、猿のような人でしょうけど、一般人と猿人との違いは、一般人とショペンハウアーのような人間との違いよりも小さい。つまり、学者とされている、ショペンハウアーのような哲学者と一般人の間に、いわゆるその、猿と人との間、の違いよりも大きいと言ってますね。つまり、3つとも、大体、人を動物と同視するか、いわゆるそのクズ人間とされている人々に対して動物以下のような存在であるかのように普通に書いている引用です。人種主義あるいは人種差別のような論調です。さて、誰が言ったかと思いますかそれは。答えたい人がいるんですかね。答えで、答えを割りましょうか。一つ目の引用は、ドルバックという人物です。ドルバックは有名な、ボルテールとルーソーより、それほど知られてないんですけれども、でもやっぱり、かなり評判のあった一人の啓蒙思想家である。ドルバックは非常に過激的な、いわゆるその啓蒙思想としてかなり徹底的にその思想を展開した一人です。二つ目の引用はボルテールです。三つ目の引用はヒトラーです。で、皆様はどういうふうに感じたかどうか分かりませんけれども、ある意味で、ヒトラーの引用は一番穏健的だと言えるかもしれません。それは今の引用は単なる一例でしたけれども、ザビエ・マルテンはその数千枚以上このような、ほぼ引用ばかりです。それぞれのすべての啓蒙思想家、そして時々その、例えば今ヒトラーでしたけれども、いわゆるその現代の、あるいはその後の革命運動家などの引用を並べて、全く同じようなことを言っているよということを示していきます。面白いことに、つまりそのザビエ・マルテンはほぼ自分の何も入れてなくて、単純にこのような引用を並べて、あと読者は自分なりに評価してもらうということです。で、それは一つ。あともう一つ、これはいわゆるその、まず蓋を開けたら、ヒトラーとボルテールは同じことを言っているなという現象を気づいたということです。で、次、いわゆるその、ちょっとある事件について、紹介したいと思います。この事件は、比較的にザビエ・マルテンの、短い、読みやすい本の中に出てきて、というかこの事件をもとにこの本を書いたんですけれども、かなり面白い一例です。1789年10月23日の事件についてご紹介します。つまりフランス革命がすでに始まって、もうすでに法律上の革命が進んで、つまり国会として宣言し出して、既存の秩序を否定した形で、もうすでに革命を起こして、そして、バスチーの奪還や、いわゆるその8月4日の夜、いわゆるその特権の廃止などがもうすでにあって、あと9月の時に大恐怖が、というような、時期を経てから、まだ革命の初期です。フランス革命についての、論争の中に大体現在2つの、
学説が、その学と学問、学派があります。一つは、恐怖政治は確かにひどかったんですけれども、1789年は、それとは関係なくて、断絶してて、恐怖政治こそ、暴れて出したんですけれども、そもそも、革命思想を裏切ったよというようなことを、言ってる学派があって、もう一つの学派は、いやいやそうではなくて、最初から、恐怖政治に至らせる思想はそのままあって、で、全く、思想上も発言上も、すべてにおいて継続性があるよと言っているもう一つの学派ですね。それは戦後にできた、学派で、ちなみに言うと、19世紀末だと、恐怖政治を含めてすべて革命は万歳だったという状況でした、大学の方は。今はかなりそれは変わってよかったんですけど、で、これでちょっと、いわゆる継続性を主張する学派を根拠づける一つの事件をちょっと紹介したいと思います。そのままに、読んでいきます。その公開の議事録の文章のままです。つまり、国立図書館に保管されている、当時の公開議事録。当時に国会で何があったかということです。モンジュラという場所に生まれた120歳の、老人がご参会。自国を奴隷の拘束から解放してくれた国会を見たいという依頼で来た。つまり、120歳の年配の方が国会に来て、で、フランスを解放してくれた国会を見たいということで来た。グレゴワー、彼も有名なんですけど、グレゴワー神父はこの不思議な老人が入場したら、入場したとき、敬老の念を示すために、議員たちが全員起立するよう求めた。興奮した国会は以上の案議を承認した。老人は議会に迎え入れる。議員たちは起立する。老人は親戚の方々に、支えられて囲めながら、松葉杖をついて歩く。机の向こうにある肘掛け椅子に座る。帽子をかぶる。国会は一斉に喝采拍手。それから老人は洗礼証明書を、提出する。センソーデンという教会にて、という町にて、シャール・ジャック・ジャコブとジャン・バイから1669年10月10日に生まれた。ここに国家、11月と読むことと書いてありますけれども、後で説明します。ネラクジ。ここにいる沖縄はフランスの再生と祖国の自由を見ることが、できるように今日まで大自然が彼を存続させてくれました。彼は105歳まで市民としての役割を怠らずに果たせれました。国王は200リブル、それは、金のことですね、の年金を貸ししていましたが、彼の一族は今日を忘れないでくれるために、大きなの晩年を安らかに過ごせるように、国会で追加の手当をわずかでも決めましょう。このように尊敬すべき沖縄への恩を示し、一族のためにも貴重な財産になるでしょう。そして国会は愛国寄付のかけがかりの責任者たちにこの手当の処理を任せる。で、次に、注意していただきたいですけど、議長、国会の議長が発言する。国民教育提案、国民教育提案、公教育のことですね。公教育の制度の整備化のための提案を作成したブルドン・ド・ラ・クロニェー、ウジは依頼があるということです。
公教育の一環として、若い人々たちのために敬老の念を知ることにあたって立派なこの沖縄を横領することを横領する強化を願う。このようにバスチユ攻撃の際、父が殺された子供は愛国学校で沖縄を奉仕して可愛がらせておくという依頼です。ちょっと、それを説明します。つまり、ちょっと日本語で変になってますけれども、実はそのフランス語でも変になってます。つまり、この議員が公教育の計画を作成しているあるいはしたこの議員がこのこの年配の人を横領する許可を国会に平気で願い出しますね。横領という言葉は、まだ別の訳語で表すと占有です。本来ならば物に対して使う言葉なんですけれども、つまり自分のものにするという意味です。それは、フランス語としても、ちょっと、かなり、激しいというか、もうつまりその人を物であるかのように扱いして、自分のものにしたいということで、その許可を国会に聞きます。つまり国会は何でも決められるわけですね。もし国会が OK だと出したら、その年配の人はいわゆるその生徒たちの教育のために材料として使われることになるということです。で、その段階でもう一人の議員が、ミラボ子爵、ミラボは2人がいて、2人とも啓蒙思想によって影響されたんですけど、実はその2人兄弟がいて、1人兄弟は徹底的に革命家となって、もう1人の兄弟は反革命に少しずつ行くんですけれども、その反革命に行ったこのミラボ子爵がその時発言しました。この沖縄のために何でもしてあげてもいいのだが、自由のままにさせてください。つまり、彼を逮捕しないでくださいということで、結局、あと年配は普通に自由に自分のふるさとに帰ったんですけれども、で、その話はいわゆるその3年後に、恐怖政治の時に起きたことの前哨であるか、の前哨であるということです。つまり、もうすでにそれをやろうとしてて、あと平気で、国会で一番、公の場でそれを税のことであるかのようにそういったようなことを普通にもその審議があったし、あったということです。そう、もう2時ですか？大丈夫ですね。2つ、まず1つ目は、わずかでもいわゆるその啓蒙思想の中にかなり、例えば先ほど、人種差別というか、動物を人間を同じく見る、文章がいっぱいあるということを確認しました。そのボルテールとか、それは一例に過ぎないんですけど、で、今は具体的にいわゆるその文章だけではなくて、実際、革命の間に早い段階ですでにその運動家たちが、つまりその思想家ではない人々が、運動家の人々はこれを完全に肯定して、鵜呑みして、自覚して動いてたということもちょっと示したかったです。で、次に、つまり思想の話をやると、やっぱり、抽象的な話だから、大事ではないということではなくて、やっぱり歴史の中に、思想から出発して、あと政治的な帰結が伴います。まさにイデオロギーですね、全体主義ですね、そもそもの、間違った思想に基づいて、徹底的に実現しようとしたら、
まあ、いろんなことが伴います。フランス革命はその一例に過ぎないということなんですけど、その母体の思想は啓蒙静かだったということです。それは、まあ、わずか一例だったから、もうちょっといわゆるその今回、これから、人種差別についてと、人種差別と啓蒙思想についてちょっと、紹介したいと思います。このためにも、単純に、引用しますけれども、啓蒙思想の時代の歴史、啓蒙思想の時代の歴史と、辞典という非常に良い、参考になる本ですけれども、すべてが入っているような、ジャン・ド・ヴィゲリ、別の研究家なんですけれども、18世紀のすべての歴史と、辞典が入ってて、それぞれ、まあ、人物もという項目などが、あれば、いろんな項目がありますけれども、一つには、人種主義という項目があったから、まあ、せっかくなので、ここに載せておきました。さて、引用を読み上げます。人種差別、あるいは人種主義、つまりラシズムですね。啓蒙思想家の人種差別思想は、欧州の精神危機の際、生まれた。ちょっと、法則的に、欧州の精神の危機というのは、17世紀末、18世紀の頭の間に、ここに40年代が、40年間ぐらいの間に、思想上に、逆転がありました。やっぱりそこは、啓蒙思想の始まりでもありますけれども、いわゆるその革命思想は、その時期を終えて非常に広まったわけですね。以前にいわゆるその系統をちょっと見ようと思ったら、いろんな系統がいっぱいあって、いつもそういったような、まあ、私が呼ぶ、私が言う、革命思想のようなものがどの時代にももちろんありましたけれども、ただその17世紀16世紀17世紀末から18世紀の17世紀末から18世紀の頭までにかけて、この思想はもう空気となるほど広まって、で、伝統のすべてを正面から否定しています。ただ、その段階で単純にいわゆるその教養の人々の間とかそういったようなぐらいなんですけども、もちろん、そういったようなサークル以外でないけれども、でももう、そういったような文章が増えてきて、そしてみんな普通にそれを引用して、そして、本来ならばそれを、否定すべき人々はもうそれをほっとからして、どんどん、かっこよくなったというか、同調圧力じゃないんですけれども、憧れの対象になりつつありました。で、ちょっとすみません、脱線しましたが、2つの短い文章だけにとどめよう。1つ目はフォンテネルという人物が書いたレットガラント、恋文の中に、マダム、貴族の夫人宛ての、とされている文章なんですから、マダムのためにアフリカはよく尽くしてくれた。アフリカに生まれた最悪の2つの動物はあなたのために届けられる。ここに一番愚かな黒人と一番頭の良い猿がある。この2つの動物のうち、1匹はもう1匹の精神に憧れて尊敬することをしていただければよい。もちろん黒人が尊敬する方だということです。2つ目の引用は、フランソワ・ベルニエによる文章なんですけれども、これも1880年代、先ほども出てきたラプ人の人についての文章です。ラプ人の見たのは、私はラプ人を見たのは、
ダンツィクという町で2人だけになるのだが、見た限りではかなり醜い動物だ。そして、自責の啓蒙思想家の哲学者たちは同じような記述を多く残している。黒人はカート人間以下のものとして評価されているため、特に蔑視されている、軽蔑されている。例えば、プレヴォ神父は、哲学者の一人なんだけど、ちなみに、神父になってはいますけれども、聖職者の間、聖職者たちも、のうちにも、そういったような啓蒙思想は広まったということになります。時々神父といっても実際、いわゆるその、可視されたような称号で必ずしも聖職者にはなってはいないんですけど、プレヴォ神父に関してそうなっています。それはともかく、プレヴォ神父はアンティガという島における黒人奴隷の一揆について次のようにコメントを残す。ある島で黒人の奴隷が一揆したということで、人間の姿しかないこれらのクズによる侮辱行為だ。ハエやカエルが騒ぐ以上にこのような一揆に対して考慮することに値しないのだ。あるいは、ボルテールにとって黒人は人種でいうと非常にカートであることは疑いのないことであり、黒人ですらそう思い込んでいるから自明だとボルテールが言う。そう引用します。彼ら黒人の知性は我々の知性と異質ではなく、はるかに過当である。彼らはあまり集中力がないし、あまり思考もできないし、悪くも良くも我らの哲学に向いていないと思われる。サルやゾウと同じアフリカのあの地方の出身だ。白人に売り渡されて白人を奉仕するためにギニアに生まれたと彼らが確信しているほどカート人間なのだ。ということを言っています。あと、ビュフォン、彼も有名ですね。イギリス系なんですけど、確かに。ビュフォンにとってこのようなことを言っています。黒人は背高くて太くてでかいが愚かではバカだ。あと、レナル、彼も思想家なんですけど、彼は一応奴隷性廃止論でした。が、同時に人種差別者でもあった。というのも、彼は黒人がその身体においても、精神の本質においても、奴隷になるために存在するとの立場だからだ。引用します。黒人は生まれながらの間抜けであると同時に体が強い。精神上の弱さは彼らを奴隷の運命にさせてはいるが、同時に精神上の弱さのおかげで身体上の力がすごい。コンドルセも有名だと思いますけれども、コンドルセにとって因果関係を逆にする。コンドルセにとって奴隷になっているから黒人が愚かだとする。前の、ビュフォンじゃなくてレナルにとって黒人がバカだから奴隷になっていると言ってたんですけど、コンドルセは逆にしてますね。奴隷になっているからバカになっているということで、こういうふうに言ってます。黒人はほとんどの場合、異常に愚かであることは無視しがたいことだ。主人の悪用によって堕落されて、この厳しさに砕かれて、知人の悪い模範によっても腐敗させられた。あと、ションボンといったような人物は、例えばこのようなことを言っています。黒人は黒人でありながら、我々と同じ人間だ。彼はおそらく黒人を守ろうとしてこのようなことを言ってますけど、それほど空気は腐敗してたということですね、啓蒙思想家たちの間に。いわゆるこういうようなことを平気で言っているのに、同じような人々は、奴隷制廃止論になったりするわけですね。矛盾に見えているかもしれないけど、矛盾ではないかもしれません。あといろいろありますから、ちょっと省略しますけれども、ちょっと最後のところだけ、ビギョリによるものをちょっと
引用します。啓蒙思想家の哲学は唯物論を中心にして霊魂の存在を否定します。霊魂が存在して不滅であると信じられていた限り、人種、皮膚の色、文化の違いなどは霊魂の特異性に比べて重要ではないと大昔から評価されていた。ところが、啓蒙思想の唯物論的な哲学において、霊魂は存在しない。その原理から少なくとも2つの大きな帰結が生じる。第一に、霊魂は不在しないことから、身体上の違いだけは認識、重要になってくるということで、人々は人種別で還元化されてしまう傾向があります。もう霊魂は存在しないから。第二の帰結は、動物と人間が混同されている。動物から人間までのカードは決定的ではないと、ラメトリという、他の思想家が展開的に記す、機械人間という書物の中に、この哲学に従うと、確かに動物と人間、人間と動物、それから黒人と猿は、なぜ決定的に異質での存在だとすべき根拠はなくなる。つまり、今までその啓蒙思想のかなりショッキングな引用があったかと思いますけれども、思想家たちは悪いわけではないですね。素直に思想を展開させるだけです。間違った哲学に基づいているのなら、自然に例えば彼らは非常に、唯物論を基盤にしているんですから、霊魂など精神すべてを否定した結果、自然にそういうような発展になります。で、面白いことに、時々時代によっていわゆるそこまでいかない人、としても、やっぱり、議論の中に矛盾があるということですね。つまりちょっと、素直であったら、純粋な心があったら、その理論をその理論通りに徹底させたら、こういう結論すべきですね。一時的に、私は啓蒙思想が万歳だと言いながら、例えば人種差別ではないという人がいたら、彼は矛盾しています。何が問題があります。啓蒙思想を知らないか、あるいはその啓蒙思想を知りながら、何か意図的に最後まで発展させないだけですね。で、今、人種差別のテーマに絞ったんですけど、実はその、ザビエ・マルティン、ヴィグリ、先行研究に照らしたら、男系上皮、つまり、女性嫌い、ヘイトスピーチの傾向、正論の誘導、あと扇動、大衆への、軽蔑、ユダヤ人嫌い、カトリック教会嫌い、すべてはもう啓蒙思想に定流してて、共通されてて、で、ナチスから、共産主義者までそれをいろんな形で引き継ぎました。で、そこで、その日本の研究者にやっていただきたいなと思いながら、どうやってそういったような啓蒙思想は日本の中に入ってきて、どうやってそのような、発展してきたは面白いなと思います。あと最後に、あとわずかの時間が残るだけなので、ちょっと、早くやりますけれども、それも非常に、なるべく、今日の結論なんですけれども、今まで見てきた中身のから、得られる一番の、教訓と、結論をちょっと紹介したいと思います。まず、欧州と西洋は一枚岩ではないということです。今まで啓蒙思想を紹介したんですけれども、大事なのは、その啓蒙思想は、まずすみません。まず啓蒙思想の根本的、なぜこういうようなめちゃくちゃになってくるかというと、
啓蒙思想はいわゆるその、よく私が言う自然法、私じゃないんですけど、今、言われている自然法でも本来ならば本性という概念という事実を否定します、啓蒙思想たちは。そこから、一応それで結晶、その一番の大事な一点だと見てます。つまりそこまでの西洋の基本的の学問の基盤、そして思想の基盤、そして神学の基盤、アリストテレス、古代ギリシャのアリストテレスでしたけれども、ただいわゆるその、教父たち、聖トマス・アキノスなどが、キリスト教的な解釈を加えたアリストテレスの哲学になりますけれども、基本的に本性があるを、規定にしています。本性は何であるか、ちょっと言葉は難しいですけれども、実態は、簡単なことで、いわゆるその現実にある存在。あと、本性はさらに言うと、例えば人間だったら人であることであるということですね。つまり人から犬は生まれないという単なる現実を、ちょっと難しい言葉で言うだけですね。つまり、人々は、交際から人々が産む。で、それは、現実であって、変えられない現実であって、それぞれの存在はその本性があって、で、人間も例えばその、わからないですけど、本を作成しているときに本の本性があって、いわゆるその、本と、わからないですけど、とマイクロは違う存在なので、違う目的があって、つまり目的と言ったんですけど、それは、重要なんですけど、そのある意味でその全体として目的があるというようなところがありますけれども、それぞれの存在は別あって、で人間なら皆人間であるということですね。つまり、黒人であろうとも、ニュートンであろうとも、愚かなものであろうとも、人間である限り人間であるということで、存在として全く違わないということですね。そういうような基盤でした。で、啓蒙思想はこれを正面から否定しました。もう本性は存在しないですね。それはもうかなり昔から、異端の人々の間とかちょこ、ずっとあったりしましたけれども、初めて、そういう18世紀になって、凱旋するという感じなんですけれども、でつまりそういったような近代は、反西洋を破壊するものでした、実際。で近代の全体主義を生んだ啓蒙思想、となりました。でちょっとそれは本当に注意していただきたいなんですけれども、本性を否定したら、先ほどに見たように人と人は同じ人なのに、同じ人ではないということが可能となりますね。つまり殺しても良い人がいれば、非常に超人間のような人もいるということですね。逆に動物が使いされても、あるいは逆に動物を人間化することもできます。例えば現代において動物を人間であるかのように、例えばアメリカでとか欧州でとか、いわゆるその動物に権利を与えようとする運動が最近かなり増えてますけども、同じ基盤ですね。本性はないから、結局決定的な違いは人間と動物の間にないし、逆に言うと、そういうような決定的な違いはないということで、裏を返せば本性を作ることになります。自分なりに想像している人間を作ろうと思ってもおかしくないわけですね。現実でそもそも本性は存在しないから、それを変えられないことではなくて、存在しないから一から、作ることもできるし、例えばそれはトランスヒューマニズムに通じます。あるいは新世界の建築、新しい労働者、共産主義だったら、
ナチスだったら新しい完璧な、人種、そのアリアン人種だとして、逆にそのユダヤ人たちはその人間以下の人種だとして人間ではないかのように扱いして、だから平気にあと殺しまくってますね。人間ではないから大丈夫です。殺してもいいわけです。そういうような発想ですね。あるいは、改善、すべていわゆるその人間の存在とにさせることはもうそれに対して何の、いわゆるそれをやるべきではないという理由はどこにもないんですね。あともちろんその当時に革命が起きたときに秩序はキリスト教的だったのでブレーキがかけられたんですよね。とあちこちやってきたんですけど、でも、理論上は何の、いわゆるその、抑制欲がないから、キリがないということを示した方ですね。で、最後に、それはちょっと飛ばします。最後に、既存のキリスト教と古典哲学を正面から否定したということを示すために、いくつかのちょっと引用、聖書の引用をちょっとやりたいと思います。その一つ目、有名なんですけれども、ガラシア人への手紙なんですけれども、もうユダヤ人もギリシャ人もなく、奴隷も自由民もなく、男も女のもない、みんなキリストイエスにおいて一つだからである。あなたたちがもしキリストのものであれば、アブラハムの子孫であって約束の世継ぎである。で、あとちょっとまた別の、聖書の引用をします。別のところですけど、ローマ人への手紙の中にこのようなものもあります。すべての人は上の権威者に服従せよ。なぜなら神から出ない権威はなく、存在する権威者は神によって立てられたからである。それゆえ、権威に背くの者は神の定めに背く。背く者は神の裁きを招く。なぜこれを、入れたかというと、つまり本性はを一緒にしながら、自然秩序もずっと中世の文明は、西洋の中世の文明は肯定したわけですね。どこでも日本なら天皇陛下なんですけれども、権威者に従えということです。そして異界性のある秩序でなければならないということですね。で、そこですけど、時々いわゆる革命思想はキリスト教の延長線になるという主張があると思いますけれども、例えばその最初の、ガラシアの、皆一緒だという引用をして、平等主義につながるということになりますけれども、ある意味で正確なんですが、ただこれはやっぱり、カトリック信仰と秩序を否定した形で平等主義につながるということですね。なぜかというと、それだけを切り取って、それを絶対化させた挙句に、めちゃくちゃになります。本来ならば、カトリックの信仰の中に信仰のすべて全体を固定すべきです。わからないとしても、信じがたいとしても、すべての教義をブロックとしてですね、いわゆるそのバラバラにできないものとして受け入れるべきだということで、異端者、ギリシャ語で、フランス語でエレジーク、ギリシャ語で、選び出す選択という意味です。で、異端者たちが、一つ、あるいは両方ありますね、一つだけを切り取って、それは一番、過激的なことになりますけれども、あるいはいくつかちょっとあまり好きじゃないいくつかの教義を見捨てて、両方ありますけれども、つまり選びます、つまり選び出してですね、イエスから引き継いだものの中に選び出して、で異端になるという。で、これは結局一つだけ否定したとしても、結局全体を否定することになって、だから信仰から
信仰を正面から否定することにつながって、だから中世の時代の中にそれほど信仰の保全さは大切にされてたんですね。当時の人々は今、現に起きていることを、してたわけですね。残念ながら、あと、どんどん膨大になって現代に至りますけれども、もう時間の手になりましたので、ちょっと飛ばします。所有権についても、ご興味があれば、読んでいただきたいなんですけれども、それもいわゆるその、一言で言うと、一般的に保守的だと評価されている、所有権の概念は実に言うと、近代的なものの産物であって、啓蒙思想が生んだその人権の宣言の中に、新しいものとして、生まれたものであって、革命以前の所有権は異質だったということです。で、そこで共産主義のつながりがあって、共産主義は結局正当に資本主義やそういったような絶対的な所有権の行き過ぎを批判したんですけど、たださらにその資料を間違って、変な方向に行っちゃった。で、みんな共通しているのはその以前の秩序を無視しています。で、今の呪い、現代の呪い、私は現代の呪いだと見てますけれども、はっきりと、近代は、伝統的な秩序を正面から否定したということははっきりと、認識されていないことからいろんな、その障害、それは障害になっているというか、その孤立的な、あるいはそのためになる治療を、考えるために、障害になるんじゃないかと、見ています。ご清聴ありがとうございました。50分ぐらいの休憩を入れて、45分に再開しましょう。